本日は株式会社明治の一次面接に合格した A さんにお越しいただきました。お時間いただきありがとうございます。お願いいたします。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。面接始めたいと思うので、まず自己紹介からお願いいたします。ありがとうございます。早稲田大学院スポーツ科学研究科修士2年 A と申します。私は頼られる存在になることをモチベーションに、日々コツコツひたむきに行動することを大切にしています。大学時代にはラグビー部のマネージャーや学童の先生としてのアルバイトをする中で、周囲の人に頼ってもらえるためにはどうするべきか考え行動してまいりました。本日は改めてよろしくお願いいたします。お願いいたします。ありがとうございます。スポーツの研究をしているということなんですけど、どうしてその食品業界の弊社にお越しいただいたのかってところをお聞きしてもよろしいでしょうか。ありがとうございます。大きく2点理由がありまして、1点目がスポーツに長年携わる中で、スポーツと食品って本当に切っても切り離せない関係だなっていうふうに思っているためです。また、2点目はスポットを離れてしまうんですけれども、私自身の今まで祖父母が本当に自分のことを応援してくれて頑張ることができていたっていうようなところがあるんですけれども、そした祖父母が食と健康ので課題を感じていたっていうところから、そうしたいろいろな対象者に携わることのできる食品業界さんを目指させていただいております。わかりました。ありがとうございます。でも、とはいえ、やっぱスポーツメーカーとか、そういうところあるじゃないですか。そっちは全く、眼中にもないみたいな感じですかね。学生時代頑張ったことをお聞きしたいです。食品業界さんと住宅メーカーさんと